小田急ロマンスカー3000型 SE と3100型 NSE。 僕が子供の頃にはただ見てることしかできない縁のない電車でした。一世を風靡した新型電車でしたが、僕が乗れたのはこちら。新型は新型でも2400型の急行電車がせいぜいでした。この電車に賞を与えたくてブルーリボン賞ができた。航空機の技術で作ったモノコックボディ、鮮やかなカラーリングの低床構造連接車。目にはするけど決して乗れない電車、それが小田急ロマンスカーでした。はい、電気クラブです。本日もご視聴いただきありがとうございます。また3100型 NSE と3000型 SE の2号です。小田急の看板列車箱根特急は登場以来大車輪の活躍をしていました。こちらは1964年9月20系朝風の写真が表紙を飾る新幹線が開通する前月の時刻表です。当時の小田急は460ページに掲載されています。この頃は新百合ヶ丘はありませんし、町田も新原町田と名乗っていました。我らの旗野駅も大旗野という名前でした。もっと昔の話をすれば駅名が変わった駅はたくさんあります。それはそれで改めて昔の駅名特集などを企画しても面白いかもしれませんね。今回は特急ロマンスカーの話なので、箱根号の時刻表がこちらです。新宿を朝8時発から夕方の18時30分発まで、休日休前日運転の列車も多少ありますが、ほとんど毎日運転で22往復走っていて、3100系 NSE がメインになっていました。停車駅は新宿小田原間はノンストップで、この下に江ノ島行きの特急江ノ島が6往復掲載されています。こちらも新宿藤沢間はノンストップ。それから御殿場行きですが、御殿場行きも小田急線内はノンストップ。当時は御殿場線が非電化だったので、小田急からは日本初の2エンジン気動車キハ5000型が乗り入れていました。江ノ島には3000型 SE 車が充当されていたようです。はい、これが新幹線が走り出す前月の時刻表の小田急でした。新幹線が走る前の東海道線、電車特急がたくさん走っていて楽しいですよ。そのうち模型で特集やりましょうね。久々にホワイトボードで解説させていただきます。戦後しばらくして昭和20年代半ばになると、小田急では観光地箱根を目指す座席指定の特急電車が走り始めます。新宿小田原間ノンストップ一路箱根登山線の箱根湯本を目指しました。これが箱根へ行く観光客には好評で、この後昭和32年に小田急は元祖ロマンスカーとなる3000系 SE 車を投入します。箱根観光特急、これが当時の一大ステータスになって、歌謡曲の歌詞にも一層小田急で逃げましょうかとラジオから流れていたそうなんです。特急の名前ですが、ここには箱根号とありますが、実際は箱根にまつわる芦ノ湖、金時、明神、乙女、戦国など個々の列車に個々の名称が使われていたそうです。昭和36年に運転席を2階に上げた新型ロマンスカー3100型 NSE が新宿箱根湯本間に登場しました。で、その時に今までメインだった3000型 SE 車を途中停車駅のあるロマンスカーに転用します。最初の途中駅停車型のロマンスカー、意外にも停車駅は向ヶ丘遊園と新松田だったんです。こんな感じで特急ロマンスカーに足柄号と相模号が誕生しました。
で、この頃になるとノンストップ特急芦ノ湖や金時と名乗っていた箱根特急は箱根号に統一されることになりました。新宿小田原間ノンストップで箱根湯本に行くのが箱根号。途中新原町田だけ止まって現在の町田ですね。新原町田に停車して小田原箱根湯本に行くのが足柄号。相模号は向ヶ丘遊園。当時小田急が経営する遊園地があったので止まったものと思われます。向ヶ丘遊園、本厚木、新松田に止まって小田原行きが多かったかな。箱根湯本行きもありました。これが相模号という最初に登場した途中停車型のロマンスカーでした。この中で最初に止まった駅は向ヶ丘遊園と新松田で1966年、本厚木が1968年に追加されました。もう一つ足柄号は基本箱根特急ながら1967年に新原町田停車で登場します。この停車駅パターンが長かったですね。他の駅には止まらないロマンスカー。中でも圧倒的に箱根号が多かったんです。足柄号、相模号はノンストップの箱根号に比べると全然少数派だったんです。NSE3100 型の登場で運用に余裕ができた SE3000 型は江ノ島線にも特急江ノ島としてデビューしました。最初の停車駅がこちらです。新宿藤沢間ノンストップ。藤沢で進行方向を変えて片瀬江ノ島まで走りました。その後1968年に国鉄御殿場線が電化されると小田急からの乗り入れ車も気動車から電車に変わりました。 SE3000 型を改造して単編成化した SSE に交代しました。愛称を朝霧号として小田急線内はノンストップ。新宿を出ると御殿場線の松田、山北、鶴ヶ尾山、御殿場に停車しました。国鉄線内は急行で走りました。当時国鉄は急行料金が必要だったので小田急線内の種別は連絡急行。事実上の特急ですからここで特急料金を支払って松田から先は急行料金が必要でした。その辺は今の特急富士山も同じですが小田急線内から御殿場線内に行くのは割高に感じてしまいました。こういう時代がしばらく続くことになるんです。こちらは1978年10月の時刻表です。当時買って今まで大切に保管してきた時刻表なんです。ほら、紙が黄ばんでしまって年季の入った色をしていますね。これで小田急を見るとさっきの時刻表と違って列車名が入りました。相模とか箱根、足柄、停車駅は先ほど説明した通りです。相模とか足柄っていうのは途中停車駅があるんですけどほとんど箱根じゃないですか。で、夕刻になると足柄、町田停車に変わります。2年前の1976年、新原町田駅は町田駅に改装していますね。江ノ島はどうでしょう。江ノ島にも途中町田停車が追加されています。御殿場行き朝霧にもこのように町田停車が追加されました。で、小田急の一般の電車なんですが、この年代になるとほら、ここに新百合ヶ丘駅が誕生しています。一方、我らの秦野駅はというと、まだ大畑野を名乗っていたんです。秦野駅になったのは1987年。まだまだ先でした。さらに4年経った1982年の時刻表です。世の中的には東北新幹線に続いて上越新幹線も開業した年です。この年の小田急を見てみましょう。で、この時刻表は随分と紙が綺麗でしょ。ほら、こちらは復刻版を買ったものなんです。小田急ロマンスカーはここですね。こうやって見てみると朝方に若干の相模、夕方は足柄、昼間は相変わらず箱根ばっかり。つまり
新宿小田原間ノンストップの特急ばかりが走るっていうダイヤになっていました。朝霧、江ノ島にも大きな変更はありません。この年の秦野駅、ご覧のようにまだ大秦野のままになっています。隣に大根と書いてありますが、これ大根と読みます。今の東海大学前なんですが、開業以来大根駅だったんです。僕が子供の頃、この大根と愛好市田は急行が止まらない駅でしたが、高校生になる頃には急行停車駅になったので、本厚木新松田間は急行ばかりが走る区間になって、各駅停車の多くが本厚木新松田で折り返すダイヤが確立したんです。こちらはさらに4年が経過した1988年の時刻表です。青函海底トンネル瀬戸大橋が開通して、日本列島の4つの島がレールでつながった記念すべき年なんです。この年の小田急ロマンスカーはどうだったかといえば、はい、こちらです。ロマンスカーの時刻表に本厚木が加わりましたが、それは時刻表の書き方が変わっただけで、中身はほとんど変わっていません。朝のうち相模、夕方足柄、昼間箱根のパターンは少しも変わっていませんでした。当時の小田急は特急ロマンスカーの停車駅はといえばこれで未来永劫を固めてしまったのかと思うほどでした。一方、小田急の一般電車の時刻表では見てください。ほら、大秦野駅から晴れて秦野駅が誕生しています。合わせて隣の大根駅も東海大学前駅に名称変更されています。今の駅名になったのは1987年のことでした。それからこちら新松田駅の隣に新しい海星駅が誕生しているのが見て取れます。しかし秦野駅に特急ロマンスカーを止めたい思いからすれば、まだまだ前途多難な1988年だったことがわかります。当時行われていた労働者の祭典メーデーでは、地域に働く者の思いとしていくつかの大使要求項目が決議されていました。その中の一つに小田急ロマンスカー秦野駅停車の実現がありました。決議された要求事項は、この後畑労協のメンバーが市役所に出向き、市長さんと懇談しながら要求書を手渡します。その席で当時の二宮市長さんがおっしゃるには、小田急の本社には何度も言ってるんだけど会ってももらえないんだよ。それで仕方なく帰ろうとしたら、秘書室長が走ってきてね、お客様の声として手紙を書いてはどうでしょうか。お客様の声制度は社長直々にご覧になりますんでって言うんだよ。誰か書いてくれない？すると畑労協のみんなの目が僕に集まって、お客様の声として僕が手紙を書くことになりました。その内容についてこの後で思い出しながら整理してみようと思います。ちょっと説明の都合で朝霧と江ノ島消しますのでご了承ください。はい、消しました。僕たちの住んでいる秦野市、ここにあります。メーデーで大使要求を決議していた頃は、駅名は大秦野と言いました。秦野市って人口が15万人ぐらいで、新宿から見るとロマンスカーの恩恵のない一番遠い自治体にあたります。もうあとは松田町と小田原市しかない。ここに海星町っていう自治体がありますが、当時は駅もなかったんです。新宿から見て一番遠い、しかも人口が15万人いる秦野市。そして秦野から新宿まで行こうとすると急行で70分かかります。ですから先ほども触れましたように、秦野地区のメーデーではなんとかロマンスカー止めてよっていう要求事項を毎年毎年もう10年以上毎年要求し続けていたんです。でも市として何度陳情に行っても県もほろろ、10年も15年も20年も全然止まる気配すらなかったんです。当時はそんな状態だったんです。で、東京の皆さんが休日とか休前日とかに
小田原や箱根湯本に遊びに来るじゃないですか、ロマンスカー使って。僕らも休日にはロマンスカーを使って東京に遊びに行きたいわけです。あるいは東京へ買い物に行きたいんです。でも止まらないから乗れない。秦野市民にはロマンスカーって本当に見ているだけの高嶺の花だったんです。子供向けの電車の本には必ず載っているから憧れたけれど、僕たちには縁のない電車、それが小田急ロマンスカー。僕の先輩なんかはとうとう亡くなるまでロマンスカーを好きになれず、小田急の通勤電車の模型は買ったけどロマンスカーは絶対買わなかったですね。秦野に住んで N ゲージ大好きだったんですけどね、縁がないし。むしろこれが走っていると急行電車は退避しなければならないわけです。後ろから来て追い抜いていく。だけど乗れないのが不満になっていたんでしょうね。とても温和な方だったんですが、ロマンスカーの模型は買わなかったですね。確かにかっこいいのかもしれないけれど、なんだあの電車はってそう思っていた人もいたんですね。僕はかっこいいから好きでしたよ。乗りたいなと思っていたけど、残念ながら止まらないから見ているだけでした。で、一度だけ新宿からの帰りに相模号で新松田まで乗って一駅戻るという使い方で初めて乗った時には感激したものでした。忘れもしない SSE の10連でした。嬉しかったな。さて二宮市長からそんな風に言われて、波太郎町の役員の中で結局僕が手紙を書く役になったんです。小田急の社長が必ず目を通すというお客様の声、小田急ではボイスって言うんですが、ただただ秦野に止めてと書いても響かないんだろうなと思ったんです。もちろん書くことは書きましたよ。ロマンスカーの電車かっこいいんだけれど、秦野に住んでいる人間にとってはかっこいいのかもしれないけども、申し訳ないけど嬉しくない電車なのよっていうこととか、それから秦野っていう町が人口15万人もいるのに、新宿に出るには70分もかかって、新宿から一番遠いロマンスカーの恩恵を受けない自治体に住む者の思いとか書きました。ロマンスカーを使って新宿に買い物に行きたがっている人はとても多いのよとか。だけど多分僕が一番聞いたんじゃないかなと自分で勝手にそう感じているのは次の部分だったのではないかと思います。当時運行されていた停車駅パターンで運転本数が一番多かったこの電車に着目しました。これが多いってことはどういうことかというと、これのお客さんを皆さん想像してみてください。新宿から乗ってズドンで小田原、つまりこの電車のお客さんっていうのは新宿からこちら側に住んでいる方が、たまには小田急で箱根でも行きたいねなんて言って新宿に来て、小田急ご自慢の最新鋭のロマンスカーに乗ってズドンとするわけです。沿線に住んでいる人たちっていうのは一部恩恵に預かれる人はいるでしょうが、でも運転本数がすごく少ないです。僕ら秦野市民にしてみれば何の恩恵もない小田急の沿線に住んでいて、毎日通勤や買い物に利用している人に冷たくて、たまに箱根に行くのに乗る人に優しい小田急、おかしくありませんか？小田急電鉄の姿勢として果たしてそれでいいのでしょうか。僕たち沿線に住んでいる人たちがずっとこんな思いをしているんですが、本当にこれでいいんでしょうか。ぜひ小田急を支える沿線住民、僕たち秦野もそうですけど、新宿から遠いお隣の伊勢原も含めてもっと新宿に出たい、休みの日には新宿へ行きたい、遊んだり買い物をしてゆっくりと帰ってきたい、そういう人たちのために町田や本厚木など停車も増やして伊勢原や秦野にも泊まるっていうことをぜひお願いしたいのですが、というような内容を手紙に書いたんです。手紙は波太郎町の事務局を通して市長さんに渡って、その後どういう経路をたどったのかまでは知らないですが、1998年秋から確か3往復くらい、1999年からは1時間に1本くらいのロマンスカーが秦野に停車するようになってくれたんです。一番列車へのご招待はありませんでしたけど。
嬉しかったな。1998年当時のロマンスカーの愛称名と停車パターンですが、秦野駅停車を含めてこのようになりました。その時に秦野と同時に停車開始となった駅は2つあって、相模大野と新百合ヶ丘で、ごめんなさい。本厚木が漏れています。本厚木書き足しました。サポート号にはこのタイプの相模号を引き継いだ停車パターンと、ごめんなさい。サポート号という愛称が登場したんです。このサポートという名前は、当時の小田急のパンフ等によると、沿線の人たちの買い物やちょっとしたお出かけをサポートするロマンスカーという思いを込めた愛称だと聞いて、初めはなんだそりゃかっこ悪い名前だなと思ったんですが、だんだん耳に馴染むようになりました。町田駅は1976年には新原町田から改装して駅ビルもできていましたし、この頃になると横浜線の原町田駅も町田寄りに移動して駅名も町田になって、横浜線への乗り換えも便利になっていました。これを機にノンストップの箱根号はだんだん運転本数を減らし、途中停車型のロマンスカーが増えてきたと実感しました。お客様の声、確かに小田急の社長さんに届いたんだ。そう思える特急ロマンスカーの方針転換だったと思うと本当に嬉しいです。特急ロマンスカーの秦野停車の運動は過去からあって、鉄の僕も羽太郎橋を通してこの活動に加われたこと、嬉しく思っています。ですから今も新宿や新宿経由で秋葉原や東京方面に出かけるときはもちろん、ちょっとした本厚木でも新百合ヶ丘にも出かけるときは時刻表を見て、できるだけ秦野駅からロマンスカーに乗るように心がけています。そして直近の特急ロマンスカー事情です。最初に止まった向ヶ丘遊園と新松田が消えて寂しいですが、成城学園前、海老名、伊勢原、こういった駅たちが近年新たに加わって停車駅も多彩になりました。ここに書いてあるのは一例で、もう書ききれない停車駅パターンが多数存在しています。箱根湯本行きが箱根号、小田原行きが相模号、それから夕方17時以降に新宿を発車する下りの特急ロマンスカーがホームウェイ号、逆に朝新宿に向かうのがモーニングウェイ号、さらには東京メトロからやってきて成城学園前停車で来るのがメトロ箱根号、メトロホームウェイ号、海老名に止まったっけな確か。さらには江ノ島号、富士山号も停車駅が増えました。いやー、本当に停車駅パターンが増えすぎて書ききれないので一例と思ってくださいね。これだったら沿線の人たち助かりますよね。この辺の人たちが箱根に来るのにどうかなと思っていましたが、成城学園前停車のメトロ箱根号、土日ですが運転開始。お客様の声に書いた秦野での急行乗り継ぎなどもどんどん実現されて、沿線住民の利便性を上げてくれたなぁと思っています。特急ロマンスカー、みんな喜んで使っているし、小田急自身もコロナ禍で沿線住民の利用に救われたのではないでしょうか。以上、小田急ロマンスカーの停車駅のお話でした。最後に小田急線の秦野駅の現況を見てください。1997年に通称産業賞のグッドデザイン賞を受賞。翌年1998年に関東の駅100選に丹沢の雄大な自然の山並みに映える美しい輪郭の駅舎で沢筋をイメージした駅という理由で選ばれました。市内各地はもとより平塚市や二宮町からもバスがやってきます。頭上のペデストリアンデッキも
おしゃれですよね。こちらは上りホームの列車発車案内、急行主体の運用ですよね。こちらは下り。お、特急が来る。ラッキー。撮影しましょうね。おっと、その前に上りホームを新宿行きの特急ロマンスカーが通過です。今はオルゴールホーンを鳴らしてくれないのが寂しいです。下りのロマンスカー箱根29号を退避する急行が来ました。僕の大好きな8000型電車が1番線に入っていきます。箱根29号は Xα3 万型でやってきました。ここ秦野では多くの特急がこの駅で急行退避運転をしてくれるので便利です。Xα3 万型は6両編成での運転でした。僕が乗る快速急行新宿行きもやってきたようです。今日は海老名のポポンデッタに157系のバラ売りがありましたよという視聴者様のコメントを見て、サロかサハがあったらいいなと海老名に向かうところなんですよ。今回の動画はこれで終わりです。最後までご視聴いただきありがとうございました。もし動画を気に入っていただけたらチャンネル登録をお願いします。後で画面中央に157系鉄分マークが現れますので、それをタップしていただけるとチャンネル登録できます。またベルマークをオンにしていただけると最新動画をご案内できます。それから動画への評価やコメントも楽しみにしてお待ちしています。鉄道や鉄道模型が大好きな皆様からのコメントは動画を作る励みにもなります。僕の知らなかった情報もたくさんいただけてとても助かっています。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。